ビクターの FX100T のマイクのテストです。いかがでしょうか。この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか。ビクターの FX100T のマイクのテストです。いかがでしょうか。この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか。アンカーの Liberty Air 2 Pro のマイクのテストです。いかがでしょうか。この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか。アンカーの Liberty Air 2 Pro のマイクのテストです。いかがでしょうか。この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか。